みなさんこんにちは、ゆえみんです。とうくんです。いーたんです。今回は久しぶりにコストコに行ってきました。今回はですね、まあ、本当に久しぶりに行ったんですけども、今回はまあもう見てわかる通りジジババのお家にいるんですけども、ジジババんちと2家族分で、買いました。合計がなんと49,245円、まあ、ほぼ5万円ですね。でうちが3万5000円ぐらいで、ジジババちが1万5000円ぐらいっていう感じになってます。食べちゃったのもあるよね。今日食べちゃったのもあるんですけど、まあ、じゃあ食べちゃったのはこちらなんですけれども、こんな感じでね、結構いろいろ買ってきたので、今回は久しぶりに本当に久しぶりのコストコ購入品紹介をしていきたいと思います。それではいきます。どうしたしね、言い方か。広げる、うん、広げて、はい、ここにで、こうする。いいよ、すごいよ。閉めて、閉める、ここ押す、うん、800ワットじゃないじゃん。あ、そういうね、靴500、はい、でもう一回押して、ピカピカして押して、で、何秒ですか。これを3分、いける。はい、で、ちなみに、あの、反射してパパが指示していることは映ってます。天才トークですね。はい、はい、じゃあポップコーンやってきました。教えたらすぐできるもんね。今回はそう、あの、ね、まずね、イータトークが自分たちで食べたいって思ったものをね、一つずつ選んでもらって、それを紹介するというコーナーを最初にやりたいと思います。はい、イータはどこだ。イータはじゃあ誰。イータトークはどこだ。それ見えないからね。はい、イータはこれです。パチパチするポッキー。パチパチするポッキーを買いました。パチパチするポッキーなんですね。いくらだったっけな。トッピングキャニーズチョコ1548円。1548円です。とか言わないよ。1548円です。はい、恥ずかしくなると声が小さくなっちゃいます。はい、開けよう。はい、開けて。はい、おい。うわー、こんな感じ。うわー、こんな、何本入ってんだろう。何本入ってんだろう。いや、30本だわ。はい、30本入りです。食べよう。じゃあ、できたって。ポップコーンができた。できました。熱いんじゃない、とくん。いける。熱そう。なんでパパと共同作業してて。はい、じゃあお皿持ってよ。お皿持って。皿でこういう風にやると、うん、はい、とくできたじゃん。全然重たくないです。そうだね。触ってみると熱いです。うん、はい、じゃああっち持ってて、持ってて、はい、もうできたね。ピータンとママ待ってたらしいです。待ってたらしい。やっぱこういうのさ、こういうトークがやりたがるんだよな。すごい紹介したがる。はいはい、熱いね。ウィーできてる。ウィーできたてだね。おやすみだね。はい、うーん、熱いです。かなり感じです。食レポ。多分これお砂糖ついてる。お砂糖はついてないじゃない。塩って、お塩で、お塩。じゃあイータン、はい、戻ります。食べていい。はい、じゃあイータン食べていいよ。ちゃんと見せて。でっかっ。食べか、イータンの顔よりでかい。じゃあ食べてみてください。なんですか。パチパチする。パチパチする。ポッピングキャンディーが入っているでっかいポッキーっていう感じらしいです。ママにも一口もらっていい。おじくんだけど、待ってよ。
あのね、新しいわこれは。めっちゃパチパチって聞こえる？聞こえた？聞こえた。もうね、何これって感じです。結構おすすめ度は？おすすめ度は3.5 ぐらいかな。じゃあまあ楽しいのはいいかもしれない。ちょっと子供とかは好きかもしれない。じゃあ食べてていいので。あとね、よかったね。次はい、こちらですね。これトークちょっとこれすっごい重いんで、私が持ってトークも一緒に持って。はい、トークが選んださっきあの紹介したポップコーンがこちらです。まあこれね、開けてないんですけど、まだあったやつをやらせてもらいました。こちらはい、こんなにあります。こんなにあります。我が家昔ね、大きいポップコーンだったんですけど、楽そして美味しいという方は、まあ、トークがやってくれたような感じです。トーク値段だけ紹介して、もう最近ね、いいんだトークがね、自分でやりたいみたいなやつがあるから喋ってもらおうかなと思って紹介してもらいます。2538円です。はい、44袋入っております。結構重いです。1袋50円ぐらいかな。そうだね、そう考えるとかなりお買い得かもしれない。ポップコーンいただきます。どうですか？おいしいです。あ、逃げてる。どう？これもおいしいでしょ。うん、今回のお菓子はいただくことになります。うわぁ、おいしい。むずな。あ、塩加減とバターの風味が、これはおすすめ度4。ちょっとあげてみた。いいだとか食べてていいから。じゃあそうだね、じゃあ冷蔵系から。ジャッジもくれ、そのうち。いや、それは5だから。あ、そう、確かに。なんて思うんですか。それももらった方がいい。福袋の時みたいな感じ。もらってばあば人気だからね。人気だからね。じゃあまずこれからいくか、冷蔵系からいきたいと思います。はい、こちら黒毛和牛プルコギビーフ4408円です。コストコといえばプルコギってイメージある方いらっしゃると思うんですけども、うちもね、でっかいやつ買ったことあるんですけど、これはなんと 1025g しか入っていないのに4480円。なんでって思ったら、これなんと黒毛和牛高級でございます。ちょっと少ないよね、確かに。でも買っちゃう。なんとちーくんがこれを買いたいって。大人の悪いところや、ちーくんが買いたいって言ったから顔する。ちーくんなんかポンってやるんだからね、なんでも。ということで買ってみました。うん、ちょっとどんな味がするのか、最後、最後に食べてみたいと思います。次、バーベキュー牛乳2本入りで480円です。北海道プレミアムになってる。もう半分飲んでます。みんなで朝ごはんで飲みました。これはね、美味しいんだよね。でもなんかやっぱ2本入りだからさ、なんかたまにしか買えない感じと、ちょっと高級な感じ。480円。だからさ、昔さ480円で2本で高かったけど、物価が上がってきてさ、牛乳1本に200円ぐらいするのよ、まあ、スーパーで。だって昔140円とかだった。でもだけどそれでも480円でもだから、まあ、安いってことね。ちょっと値段が近づいてきてるみんな。まあ物価が上がって、こうスーパーが値上がりして、でもコストコもやっぱちょっと値上がりしたイメージはあると思うんですけど、それでもやっぱりこう見極めていく必要あるよね。もしかしたらこれは安いかも、これはもしかしたらちょっと値上がりしてるかもみたいなのを見極めていく必要がある。これはおすすめ度4ぐらいかな。美味しいです、本当に。甘くてね、甘くて美味しい、濃いよね。次、マカロン24個、1398円から280円引きです。4個ぐらい買いたかった。これはパパがね、大好きでパパが買ったんですけど、もう超リピートしてるかも。これは24個も入ってるのにめっちゃ安くて、マカロンってやっぱ高いイメージあると思うんですけど、これは本当にお買い得かなと思います。しかもクーポンだったしね。こんな感じですね、中身は12個パックで入ってて、それが2個入ってます。もう1パックあって、じゃあ何にしようかな。食べよう。イータとくんもマカロン食べる？食べるよな。味はね、ラズベリー、チョコ、キャラメル、ピスタチオ、レモン、バニラだったかな。何回食ってんのに。何回も食ってない。食べでした。どれがいい？ラズベリー。はい、チョコ。じゃあ私ピスタチオ。いただきます。うん、おいしい。あ、ね、これほんとおいしいわ。
ま、これマジで美味しいです。ちょっと高いのかなとか思うけど、まあ50円だったらかなりお買い得なんじゃないかなと思います。これはおすすめ度 4.5 です。パパパ4.5 妥当だな。妥当だよね。一回一回は買った方がいい。食べてみてほしい。早くね。次はこちら、昔ながらのパンケーキ998円です。金谷ホテルベーカリー監修だそうです。これうちでは初ですね。2枚かける5袋だから10枚かな。朝ごはんにめっちゃいいじゃんと思って買ってみたんですけど、これはジジババが買ったことあって美味しいんですよね。これ美味しいそうです。ちなみにおすすめの何おすすめ度はいくつでしょうか。なんか夫婦会議始まっちゃった。4おすすめ度4ぐらいだそうです。朝ごはんさ、なんかこう忙しい時とかにめっちゃいいんじゃない。しかも要冷蔵で 1ヶ月ぐらい持つんで。ね、冷蔵なんだよね。冷凍じゃなくて冷蔵なんだよ。電子レンジでチンするだけだよ。オーブントースターで OK。 めっちゃ美味しそう。じゃあこれも後で食べてみたいと思います。次、お次はこちら、ヨンチーガムロ998円です。これはね、パパがね、なんか知らぬ間にカゴに入れてました。マンゴータピオカご褒美デザートって書いてある。ストレートでもドリンクベース、フルーツソースとしても OK。 台湾直輸入だって。あ、割るんだ。ミルクとかソーダで割る。ストレートでもいいって書いてある。タピオカ入ってんだ、これ。これタピオカなんだ。ナタデココかと思った。台湾でも流行ってるらしい。流行ってんの。今これ次来るんじゃないかって言われてるんだ。ほんと。はい、じゃあ試しに飲んでみましょう。流行に乗って後で飲みたいと思います。次、おお、はい、来ました。こちらオフビット1498円です。はい、もうね、これね、冷凍保存もできるし、 920g で、これ、マジで大きいですけど、これ本当に楽なの。火取るのが早いから、フライパン入れてこうやーってやってるだけで一瞬で温まって美味しいです。朝ごはん、私どれだけ朝ごはん楽したいのって感じだけど。あ、おすすめ度、これはね、3.5 ぐらいかな。どう？3.5だ。あ、一緒。厳しいね。割と4以上って結構厳しいと思う。次はですね、ちょっとね、もうね、ほんと残念な感じになっちゃってるんですけど、見てください、こちら。いつもの味噌、円熟味噌なんですけど、見てこのぶっつぶれ具合。誰がやってるの。3、2、1。はい、正解はチーザウルスでございます。寝てます。寝てる。ジジに寝かしつけられてしまう。撮影の前にジジがこれを持ってきた。ほら、ちょっと味噌がすいません、飛び出してる状態で。ここ味噌めっちゃ飛び出してました。飛び出した味噌がまあこちらなんですけれども、まあこれはね、ケースを入れ替えて使いたいと思います。798円です。超リピートしております。値段は変わんないね、本当にね。うん、おすすめ度は 4.5。 そんなに高すぎる。高すぎだろ。おすすめ度は、じゃあおすすめ度は4です。チーがこぶしたり。でも食べる、ね、でも食べる。トーク行けるし、濃い、美味しい。そんな食べないだろ。濃い。次、お次はこちら、キウイ、サンゴールドのキウイ、1298円です。これ4個食べました、朝みんなで。すっごいね、これ大きいの。見てほしいんだけど。大きくない？ほら、見て、こんな大きいんだよ。コストコのね、お野菜とかフルーツとかすごい大きいと思うんですけど、これもやっぱり大きいですね。そして、美味しかった、甘かった。食べたね。うん、フルーツね、イータン特に大好きなので、朝食べてました、めっちゃ。次、おすすめ度は、おすすめ度は、おすすめ度いくつですか。聞く、安かった、特別価格で安かった。これ1個110円ぐらいって考えたらめっちゃ安い。おすすめ度は 3.9 かな。 3.9 すぐ 3.9。 はい、次、お次はこちら、バナナでございます。これ338円です。でね、私的にはコストコ行ったらジジは絶対バナナを、しかもめっちゃいいの選んでくるってイメージなんですけど、ひんやりしてる。めっちゃ緑の、これからってやつを選ぶのめっちゃうまいんですよ。私実はあんな風にうまく選べない。え、これよりもっと緑だった気がするんだよね、買った時は。まあ1日経って、あ、昨日行ったんですけど、夜だったんで次の日に紹介しております。明日ぐらいが食べようかな。何も入ってんの。6、7、8、9、10本入りだよ。10本入りで338円だ。1本333円ぐらい。それは安い。だってさ、うちもバナナめっちゃ買うけどさ、こんなに大きいのまずないし、だいたい5本、大きくても5本とかじゃん。コストコ
たバナナはおすすめ度 4.5。 何と言っても違う違う、そこジジって。あ、そうだね、ジジにおすすめ度聞こう。 4.5 4.5 だったらもう絶対噛みない。今最高トップだよ。最高トップでいいのよ。じゃあ次、お次はこちら、フルグラ糖質オフ 1000g 1048円のところ210円引きです。また朝ごはんなんですけれども、あのね、これにさらにね、コーンフレーク混ぜたりとかしてうちは食べてるんですけど、朝ね、あの糖質オフで、しかもクーポンだったから買いました。いつもはさ、あのフルーツグラノーラのローファットの方買ってたんだけど、ちょっと今回はこっちが安かったので、まあ、安い方を買ってみようと思って、今までの脂質オフで、こっちは糖質オフ。私は脂質オフのおすすめ度は？おすすめ度は食べてないけど、食べてないからな、わかんないけど 3.5 ぐらい？3くらいじゃないか。じゃあ3ぐらいかな、まだわかんない、食べたら上がるかも。それ3だそうです。3だそうです。野次馬3だそうです。初だし。次はこちら、ディナーロール558円です。皆さんもう知ってると思うんですけど、ディナーロールね、まあだいぶ前なんですけど変わったんだよね。ちょっと大きくなって少し高くなって、で容量が増えて36個入りになって、前回までは32個でちっちゃかったんですけど、なんか何なんだろうね、それでちょっと値段が上がってるっていうのはあります。チークも食べられるし、まあ切ってね、冷凍しておくこともできるし、おすすめ度 4.3 です。お次はこちら、山本コーヒー1キロ1228円のところ260円引きです。なんとこれ実は2つ購入されてるそうなんですけど、私はまだ飲めないんですけど、260円引きだからもう絶対買っとくべきみたいなやつですか。そうなんだ、早く私も飲みたい。粉だけど美味しい。あー、ドリップなの。あ、そっち系か。これはおすすめ度いくつですか？おー、4.2。なかなか高い。刻んでいくスタイル。はい、プレミアムユダヨーグルト618円です。近所の激安スーパーで買っても700円ぐらいなので、コストコが一番お安い。でもね、これめっちゃね、なんていうの、ビョーンって もっちりカスピカリヨーグルト、ビョーンってなるの、ほんと伸びるんですよ。で、すっごい美味しいの。こういうのに入ってるヨーグルトってまた珍しいかなと思うんですけど、一応チャックついてるから、ほんとに美味しいから、これはね、一回は食べてみてほしいなって思います。おすすめ度は 4.2 刻んでいくスタイル、 4.2 ぐらいです。全然おすすめ度の2ぐらいがないんだけど、ほとんど3以上って感じかな。3じゃないから買わないでしょ。そうだよね、ここまで来てればね。次は、お次はこちら、特選醤油ボトル日本入りで638円なので319円。安いか。まあ安いじゃん。うん、これはね、ジェジババチです。じゃあいつもあの減塩のやつ使ってるからあれなんだけど、39%ぐらいだよね、醤油。これおすすめ度いくつですか？悩んでる。3.4だし。3.4 ぐらいだし。刻みね。じゃあ刻んでいく。次はこちら、卵もう20パック入りで。20パックはやばい。違う、20個入りで。ちょっと笑わせないで。業者で。ごめんごめん。はい、20個入りで370円です。まあね、ちょっと今10パックなんですけど。10パックじゃない。今10個なんですけど、倍ある中で370円はかなり安いんじゃないかなと思います。最近もう250円とかする時もあるかな。だからでもね、20個買うって結構な量だと思うので、やっぱり食べきらないっていうのが、それがね、まただからみんなで分けるっていうのがいいのかな。はい、おすすめ度は、おすすめ度はめっちゃ美味しいもんな、4ぐらいかな。次はこちら、ジュベルのレッドグレープジュース2498円です。10本入りです。今気づいたんですけど、濃縮関係。あのね、これのね、オレンジジュースを前回買って飲んだんですけど、それがめちゃくちゃ美味しかったんですよ。そのオレンジジュースは大体5000円ぐらいするんですけど、そう、隣に2500円のこのグレープがあったから、あれ、じゃあ買ってみようと思ったんですけど、濃縮還元ということで、どうなんだ、飲んでみようか。あとでこれも飲んでみたいと思います。ジューバー、私はジューバーって言ってて、ジューバー、これね、結構ね、美味しいんじゃないかなと私は思っているので、ちょっと温めていただきます。お次はこちら、バリラのジェノベーゼソース1480円です。これはイータンが買いたいって言って買いました。パスタソース多分今までもたくさん紹介してきたと思うんですけれども、これもめっちゃ美味しいです。パスタだけじゃなくて、なんかトーストとかチキンとかにもつけていいみたいな風に書いてある。あ、美味しそうだね、それも。これはおすすめ度、3点ぐらいかなです。
次、お次はこちらバリラスパゲッティ 500g6 パック1198円です。 500g×6 だから3キロあるかな。パスタかなりこれはリピートしております。これ美味しいんだよね。何のソースでも合うっていう感じで、あの私たちは結構パスタよく食べるので、あると安心っていう感じで、なくなったら買いに行きたいっていう感じなので、これはおすすめ度4です。次はこちら、有機のガラスープ500g998円です。これもね、もうねほとんどなくなってきてて業務用なんだけど、でも私ガラスープ結構使ってんだよね。なんかほんとちょこちょこしか使ってないんだけど、めっちゃ使うんだよね。こういう風にね、思い切って大きいの買っておくと料理をしようっていう気にもなるし、めっちゃ使います。あのこっからねなくなってきたから買いましたが、三重紙きます。次、四重紙じゃない、あ、よ、こっからなくなってきたから買いに行きましたが、四重紙60紙きます。次、おすすめ度は、うん、これ結構使うからな、 4.2 ぐらいかな。そんなに普通にスーパーで売ってるから、まあ、そうなんだけど、安さで、あーそっか、微妙。じゃあ安さでおすすめ度は4ぐらい4くらいはい、じゃあ次、これかな。これ太白ごま油 1650g で2128円です。オリザの米油 1650g で878円です。オッタビオオリーブオイル1リットルで2098円です。油三重紙です。もう本当にちょうどごま油とオリーブオイルとサラダ油全部なくなって、油がなくなっちゃったらもう本当にお料理できないじゃんみたいな感じで、とにかくコストコ行きたくて、これがマジで買いたくてっていうのもあって買いに行きました。ごま油とオリーブオイルを使い分けて、まあ、この揚げ物とかねたくさん使うときはこれ使うみたいな感じにしていきたいなと思ってるんですけれども、今まで結構長く持ってたね。1年間持つんじゃん。1回ぐらいは結構持ってたんですけど、本当にちょうどなくなった。どっちも本当ちょうどなくなったので。賞味期限1年でまた戻してくる。あ、そうなの。1年以上使っちゃってたかも。欲しくて買いに行ったんですけど、オリーブオイルがねなくて、もっとねなんかでっかいやつだったの。プラスチックのボトルでこんぐらいの大きさだったんだけど、もうねなくて、オリーブオイル今ないんだと思って。でこれ一番瓶のやつで。何個買ったんだけど一番安いのにしました。これでもエキストラバージンオイルとかこれでもいい、良さそうなんだけど、まあ、じゃあ使っていきたいと思います。おすすめ度これだけはいい。俺の4だと思う。これは 4? これはね分かんない、初めてだよ。初めて買った。まあでもちょっと高い。まあこれはちょっとまだ分かんないんで、ジジイは4らしい。ちょっとおすすめ度、じゃあ 4? ハテナみたいな感じ。ジジイは 4? これ、俺はこれ4。おパパこれ 4? 3つで4まとめて油30種。次、ルイボスティー200パック1780円です。いいですか皆さん、おすすめ度5です。5です。これが自信持っている5です。私はですね、これを愛してやまないので、あ、昔のちょっと、あ、これ、あ、これ家で使ってるやつだ。これが前までのパックですね。でも結構変わるんだよね。今までずっとこっちだったんですけど、パッケージが変わってましたね。これも、これの前のもさらに違うパッケージがあったんだよね。前のパッケージの方がいいね。そういうことは言わない。チャックがついてて、このパックに入ってて、じゃあこれをジップロックに入れて、ほんと毎日のように飲んでるので、ルイボスティー、最高。ビタトークも飲めるし、チークも飲めるっていう。ミッキーの形がある、報告してきた。これはもう本当に愛してやまない。これがなくなると私の精神的に不安が訪れるぐらい。精神不安に陥る。これがなくなったら私的には精神不安になるぐらい本当に本当に好きです。コストコでしか買えない。見たことないような気がする。これはもしかしたらあるのかもしれないけどね。あのちっちゃいパックとかであるかもしれないけど、この大きさで売ってるのはコストコでしか見たことがないので。もう逆にこれがなくなったらどうしようっていう感じです。夏は毎日カボが飲みます。やばい、コストコ行かなきゃってなるやつです。今がこのぐらいです。あ、もう食べ終わってきたよね。こうやって紹介したの。次はこちら、シルコットノンアルコール除菌688倍入りで1848円です。1800円、ちょっと高い。まあね、いろいろあったよね。あの詰め替え用の枚数が違うとかさ、
詰め替えのパックがなくなったとかさ、シルコットさ最近ちょっと使わなくなってきたね。昔は離乳食とかでバンバン使ってたけど、ああまあそういう意味ではね、まあ、ちょっとねチークももう離乳食が終わってきて、まあ、つかみ食べやってるんですけど、だからこそ私はシルコットがそういうのついてるんですけど、まあ、ティッシュとシルコットとこう使い分けてね、今まで全部シルコットってやってたけどそれもったいないから、ティッシュも使いながらシルコットも使いながらハンドタオルも使いながらうまくね、割り振って使っております。外にね持っていくときには絶対使いますね。あと顔の周りとか拭いたりとか、保育園行く前にここすっごいなんか汚れするときとかこうやってシルコットで拭いたりとか、机を拭いたりとかするときもめっちゃ使うし、ノンアルコールっていうのがいいだよね。やっぱアルコール入ってるとさ子供に使うのはちょっとあれだから、ノンアルコールっていうのがマジで使いやすいです。これおすすめ度は子育て中の人には特に 4.5 でいきたいと思います。次はこちら、リコのお尻拭き80枚入り9パックで2580円です。私たち今お尻拭き今基本これをずっと使っていまして、まあ、コストコのお尻拭きもね何種類かあるんだけど、結論これに今落ち着いてる感じですね。これも結構大きいし、ちょうどいい大きさだなと。そう、なんか新生児使うにはちょっとなんかザラッとしてる感じがするような印象なんですけど、新生児も過ぎたらまあもうこれで十分かなと。もうたんまり拭けるししっかりとね汚れも落ちるので、これはかなりいいかなと思っております。てか普通掃除にも使えるし掃除にも使えるただね、ちょっとしたところのね掃除とかさっと拭くのもね結構使いやすいし、ただちーくんが全部出す。そう、この前やられましたね、2パックもう気づいたそこがなんかもうなんていうのウェットティッシュの山みたいなのができてて、まあ、びしょびしょやられたと思って、もう本当にあれはちょっとあれなんだったんですけども、それ全部詰め込んでまた今使ってます。まあ、これはねいいよね、オーガニックって書いてあるし。どれぐらい持つかな、半年ぐらいは持つかな、うん、多分半年ぐらいはちゃんと双子だったら3ヶ月しか持つ、うん、そうだね結構すぐなくなってたけど、まあやっぱ一人分だと、うん、半年ぐらい持つかなっていう感じがします。おすすめ度はこれも 4.5 ぐらいいっちゃうかな、高すぎ。え 4? 全部必要じゃない。ああ、まあそうですね、そうじゃないですか、 4.5 でいいですよやっぱ 4.5、 子育て世代には 4.5 ってしていきたいと思います。次はこちら、スポッティのカシミヤキューブのティッシュ12箱入りで1398円のところ300円引きです。ジジンチに行くといつもあるこのティッシュ、うちはこれ使ってないですけど、ジジンチのティッシュなんですけど、これはどうですか、使い方は。こんな風なインテリアを邪魔しない、うん、確かに確かに白だから、うん、おしゃれな感じ。これがさ、青とか水色とかでさ置いとくとさちょっとダサいじゃん。確かに確かに確かに、しかもミニサイズというかスリムな、ホテルライクな雰囲気がある。カシミヤたちの犬はふんわりした、うん、鼻噛むときには絶対これ使う。これいいよね、うん、確かに確かに。花粉症の人とかいいんじゃないですか。花粉はもうないからそっか、私花粉症じゃない。おすすめ度はいくつなんですか。シニア世代には 4.5 めっちゃ面白いですねシニア世代には 4.5 箱だけだったら 4.5 箱だけだったら 4.5 高いな。どういうことだ300円引いたら、うん、確かに300円引きは安い、うん、基本ジジババの鉄則は値引きがあるときに、うん、そう、それはうちも受け継いでおります。受け継いでおります。次、お次はこちら、マルハニチロツナフレーク 80g 18缶、1998円です。こんなたくさん入ってるっていうのはなかなか珍しく、1つ110円ぐらい。災害用にもねあると缶詰だからもういいんじゃないかなっていう。私もね結構パスタとかあとはサラダとかにも結構使ってるので、パンに乗っけたりとかも使うのであったらあったらかなり使っちゃうかなと思うんですけれども、買ってみました。でも初めて買ったかも。ツナといえば唐辛子ツナとちょっと迷ったんだけど、一回も買ったことないですけど、ちょっと辛いって聞いたので、私ちょっと辛いのちょっと苦手だからってことでこっちに来ましたあ、出てきたそうなんだ。そして言ったら出てきた唐辛子ツナですね、例の。これなんだ、うん、こんななんか韓国の感じなんだ。韓国の感じだね、韓国の感じ、あれさパッケージだと韓国感ないじゃん。うん、韓国感なかったから。これはねまだ食べたことないんだけど、そんな辛いんだ。次、はい、こちらビオレユーボディうんビデオミシンハンドウォッシュ、ハンドウォッシュ、うん、泡で出てくるボディウォッシュって書いてない。ミスだろ、ミスじゃんそれは。ハンドウォッシュではない、ハンドウォッシュじゃないんじゃん。私間違えた、ほら汗ってかるから
ハンドウォッシュじゃないじゃん、これボディウォッシュじゃね。ミスったわ、普通に買うものミスった。ハンドウォッシュのつもりで買ってたボディウォッシュでした。まあでもこれ赤ちゃんにも使えるらしいから、でもプラスで考えて。あれだけハンドウォッシュをアマゾンで買おうって言ってたのにさ、あれも買ってると。ミスった。ボディウォッシュか。いやなんかね、これ安くなったんだよね。待って言いますね。ビオレのボディウォッシュ998円のところ200円引きでした。200円引きと思って、安いじゃんと思って買ったんだけど、ミスった、マジでミスった。でもこれいいや。ちょうどチークの、もうこれはびっくりしたけど、あの石鹸切れたんですよ。だからチークのに入れ替えて使ってみようかな。いいんじゃない？いいじゃん、プラスに考えていこうよ。ごめんなさい。ハンドウォッシュで欲しかったのに、ハンドウォッシュ買わなきゃ。じゃあ私、これに罪はないの？私に罪があるから、これは罪はないです。すいませんでした。最後テンションのように、はい、じゃあ最後こちら、テングルのプルコギクリームパスタのカップ麺ですね。1398円です。これで終わりです。今回はこれで終わり。これはどうなんだろうね、食べてみる、試食する。なんかちょっとでも230円ぐらいかな。あ、1個230円ぐらい。私こういうね、ビビゴのカルビクッパみたいなやつをめちゃくちゃ買ってて、めっちゃ食べてるんですけど、それに近いものを感じたので、これを買いました。韓国が好きっていうのもあるけど、ちょっと食べてみたいな。美味しそうじゃない？キムチロールの方もあったんですけど、こっちの方が売れてたのでこっちを買いました。それに流れに乗ってこっちにしてみました。ちょっと食べたことないので、どんな感じか分かんないんですけど、新しいなと思って買ってみました。こちらを食べてみたいと思います。以上です。全部で34点で 49,245 円ですね。久しぶりにコストコ紹介をやりました。じゃあちょっと試食タイムを取らせていただきたいと思います。なんか不思議でさ、こうやって開けるじゃん普通に。そしたらここ、こういう風になってて、ここくっついてんだよね。で、閉めるときはこれね、カチってやん。こんな式初めて見たけど。はい、外さなくていいか、ね、うん、いいじゃん。音がする。行っちゃう。わあすごい。はい、じゃあ試食タイム。せーの。いただきます。あ、美味しい。あのオレンジジュースはつぶつぶがあったけど、これは普通の濃縮還元だなって感じはする。こんな感じ。はい、こんな感じです。ちょっとね。ちょっとね、調理方法が難しかったね。カップ麺なのにあたふたしちゃった。お湯の調理か電子レンジ調理かっていうね、お湯の量が違ったりとかして、ちょっと湯煎にしたんですけど、お湯捨てるんだけど、なんかちょっと残してみたいな、難しかった。いただきます。うん、おいしい。なんかさ、全然なんか辛さも全然ないし、おいしい、柔らかい。結構匂いが強烈だったんですけど、味は結構マイルドな感じです。初めて食べた味って感じがする。おすすめ度は 3.8 ぐらいかな。パンケーキもいただきます。飲んでいい、じゃあもういただきます。あ、おいしい、優しい味だね、本当に。普通になんかバターと蜂蜜が美味しい。いいや、これ電子レンジチンでこれでってすごいいいかも。あ、美味しいわ。まあ、おすすめ度は 4.3。 すっごい美味しい。プルコギをレタスと一緒にディナーのマヨネーズじゃないの？ジジはマヨネーズかけるの？言ってた。いただきます。なんでだこれは。これはなんかザ・コストコ飯って感じなんですけど、うん、美味しいわこれは。もうマヨネーズちょっとかけたい感じもあるな。じゃあちょっとマヨネーズにつけて。うん、めっちゃ美味しい。これはみんなに食べてほしいな。お肉がやっぱ美味しいんだよね。しっかり味ついてて美味しいです。いいよね。なんかおすすめ度は 4.3 ぐらいかな。食べるとどんどんおすすめ度上がってくる。じゃあ最後にこのストレートで4チーカムロ覚えられない、うん、ミルクで割ってもいいって書いてある。うん、あ、おいしい。マンゴーラッシーだね、完全に。あのマンゴーラッシーみたいな感じに、チェイクはナタデココかと思ったんだけど、ちっちゃいタピオカが入る。おいしい。もう笑ってみた。食べてみた。
ティータン欲しい靴ですか？100。はい、という感じでコストコ紹介お久しぶりでしたが、いかがだったでしょうか。やっぱこれ買うよねみたいな、まあ30種みたいなあったと思うんですけど、これ買うよねみたいなのがたくさんあったので、ちょっと最近飽きてきたかなって若干自分でも思ってたんですけど、やっぱ行ったら行ったでやっぱ楽しかったっていうのが本音でした。皆さんのコストコおすすめ商品よかったらコメント欄で教えてください。それではこの動画がよければぜひグッドボタン、チャンネル登録お願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。まずおいしい、おいしい。チーコ寝てます。ポップコーンやってきました。何どうしたしね、言い方パチパチするパチパチするボキ。